今年6月に東伊豆町沖で発生したボートの転覆事故で、漂流した3人を救助したのは地元の漁師でした。漁師の知識がスピード解決につながった形です。伊豆漁協稲取支所に所属する漁船、アンテイ丸。船長の安藤正樹さんは今年6月、伊豆漁協稲取支所の西塚信弘さんからボート沈没の連絡を受け、すぐに漂流した3人を救助しました。西塚さんは沈没現場の海域に詳しい安藤さんに捜索を依頼、漁師が培った知識を生かし救助に至りました。稲取の海域は端から端まで漁してますんで、大体は熟知してます。もう5分では行ったと思います。はい、2人に対して下田海上保安部は昨日感謝状を贈呈。今回の転覆事故について、救助が遅れれば大きな事故になっていたと振り返りました。